その一回のくしゃみが運命を変えます。平安時代、くしゃみしただけで怪しまれます。当時の人たちは体の異変をすべて呪いと考えていました。例えば急なくしゃみ、今なら別に何も気になりませんでも、平安時代では違います。誰かに呪われているかもしれない。そう、本気で疑われます。こうした原因不明の不調はもののけの仕業とされていました。だから体調が悪くなると薬ではなくお祓い、見えないものに対して本気で対処していました。つまり平安時代ではちょっとした異変でも命に関わるサインだと考えられていたんです。あなたは今のくしゃみ偶然だと思いますか？